今日はコーンブレッドを作ってみます。皆さん、コーンフラワーではメキシコ料理のタコスの生地トルティーヤは作れないって知ってました？で、これね、あのコーンフラワーの方は、シゲがまたあのコーンブレッド、パンの方をこれを使って作ってくれるっていうことですので、はい、じゃあ、ソウがですね、間違ってコーンフラワーを買ってしまったので、このコーンフラワー自体を使って、コーンブレッドを作りたいと思います。ではまず分量ですけど、このコーンフラワーが 100mg のものを 2袋買ったので、そうはですね、なのでこれを使ってやっていこうと思います。まず分量ですが、よいしょ、コーンフラワーをまずは粉を先に作ります。コーンフラワーを 200g、 コーンフラワーが 200g、 同量の 200g の薄力粉、170g ぐらいしか残ってなかったんですが、まあいいでしょう。それとあとベーキングパウダー、ベーキングパウダーが 10mg のベーキングパウダー、これで粉は完了です。これをある程度混ぜ合わせておきたいので、混ぜのこれで混ぜときます。よし、そして次にボウルを変えて、牛乳が100ml、 それと プレーンのヨーグルトが 100ml、 それと卵が2個、これをじゃあかき混ぜておきます。あとは 20g のバター、 29g、 まあこれでいいでしょう。バターは溶かしバターにしたいので、200度の電子レンジでちょっと加熱します。加熱している間に、ではこの粉にでこれを入れていきます。塩がちょっとだけ 2g ぐらいだったと思うんですけど、ちょっとだけ塩を足します。コーンブレッドって多分あのコーンの匂いが強いので、なのでちょっと塩味があってね、コーンスープみたいにちょっと塩味がある方が美味しいかなと思いますね。といってもコーンブレッド初めて作ります。最近パン作りに凝ってて、パンを結構作るんです。1週間に2回ぐらい作りますね、パンは。それも全部目分量で作るので、あんまり今日みたいにいろんなものを測ったりすることなく適当に作っちゃいますけど、もう割と美味しくできます。
なんかいろんなレシピがあるんですけど、のだいたい他の人のレシピを見たりしていると、牛乳だけじゃなくてヨーグルトと牛乳にして入れるのがいいみたいです。よいしょ。で、溶かしバターができたので溶かしバターも一緒に入れます。で、今回は家でパンとか作るときはドライイーストで作るんですけど、これはベーキングパウダーで作るので一次発酵とか二次発酵とかもない感じですね。もうこんな感じで作り上げて一つの塊にしたら出来上がりです。そんな難しくないですね。よし、こんな感じで完成です。で、あとは耐熱ガラス自体に少しクッキングシートを引いて、流し込むというか、ポテって言ってたんですけど、ちょっと綺麗にならす感じですね。コーンブレッド多分過去に食べた時ありますけど、トウモロコシの香りが立って美味しい。パンとはちょっと違うけど美味しいですよね。こんな感じで完成しました。こんな感じです。あとは電子レンジで180度で30分ですね。はい、余熱ができたらオーブンに入れて完成です。また完成した時のやつをお見せしますね。それでは一旦失礼します。はい、じゃあ余熱になったのでこのままいってらっしゃいです。いってらっしゃい。あー、いい匂いがします。出来上がりです。ちょっと爪楊枝を刺してみますけど、あ、もう粉がついてこないので、なので出来上がりです。あとは冷まして切って完成ですかね。出来上がりです。はい、じゃあ粗熱も取れたことですし、コーンブレッド早速切ってみようと思います。これ下にこのクッキングペーパーを敷いたので結構簡単に取れます。さあ、どうでしょうか。あ、すごいサクサク、サクサク、こんな感じ、こんな感じ、こんな感じ。こういうの何でもカステラとかもそうですけど、端っこが一番美味しいですよね。いただいてみます。うん、甘くもなんともない。砂糖入れ忘れたから、うん、後で気づいたんですけど砂糖入れ忘れたんですよね。ちょっとだね、うん、あー美味しいな、うん、でもほのかに塩味がして、これパンとしては成り立ってるよ。パンとしては美味しい。まあ、間違って買ってしまったコーンフラワーの使い道としては大成功かな。本当にバター塗ったり、ジャムつけて食べる分には全然美味しい。うん、それとかオムレツとか作って、そんなのと一緒に、そうだね、食パンの代わりに主食にしたりとかね、うん、美味しいね。めっちゃ黄色だもんね、これね。うん、巻き生地。コーンブレッドです。これがコーンブレッドだそうです。
コーンブレッドでした。シンプルイズベストな感じ。